ごめん、じゃあ席戻ってね、続きやるよ。まず続きで、テキストの20ページの、ね、改造をやってる人は、そのままちょっとその20ページの、ね、プログラムできるところまでやってください。一応ね、これをベースにしてその後の背景を作るプログラムとこれをベースにしてやるので、とりあえず20ページの、ね、改造を全部済ませてください。他の人ができたら、あと
とりあえず20ページが終わったことにして、で今日は次いきますよ。次のこの、アクションゲームを作るカッコ2っていう方のもう一冊のテキストの方に行きます。で、とりあえずここまでね、キャラクターを上下左右に動かすっていうところができました。なんだけど、今までずっと真っ暗な、ね、画面の中でキャラクターだけ動いてたんだけど、やっぱりゲームにしたいのでこう背景をつけたいと思うんですね。なので、この床とかあと登るはしごみたいなものを作ってみようということです。で、このテキストのところに、この背景面 BG 面の説明があるんだけど、プチコンの画面の背景はこんなふうになってます。その1ページ目の図のあるけども、横方向が X 座標で縦方向が Y 座標になってて、画面の左上が X 座標が0、Y 座標が0、いわゆる原点になってて、で横方向は X 座標で増えていって、一番右端が31まで、で Y 座標は、上から下へ向かっていくほど増えていって、一番下が23ということになってます。だから、BG のキャラクターが横に32個、縦に24個並ぶという、そういう画面になってます。で、背景の、ね、キャラクターにどういうものがあるかっていうのは、前回のクラブ活動の時に渡したこの、キャラクターの一覧表とかで、ね、背景の一覧表とかもあるので、まあ、興味のある人はそっちを見てもらってというところ で、じゃあ1ページまくって2ページ目に行きまして、まず、一番下の1階の床を表示してみようということです。なのでその2ページ目に、そのステージを表示するプログラムがあるので、これをまず打っていってみましょう。まず最初のタイトルをアクト3に変えて、であと、最初の設定の下に、ステージっていう新しく、背景を、ね、表示するプログラムを追加してあります。それを打っていってみます。
一番下にこう、フォーネクスにこうザラザラザラっていう1階の床を描いたんだけど、でそのループのところに今度2階の床とか3階の床とかの BGM を入れるとそれぞれ3の床が描かれる。
で、1階の床が欠けた人はね、次の3ページの下の方に、そのループの中に同じ PG プット命令を入れて2階の床とか3階の床を書くように。これY 座標がね違うだけでやってることは一緒です。なので、ね、PG プットの行を、まあ、コピーして貼り付けていってやると楽にできるかもしれない。座標が違うだけだからね。それで2階の床、3階の床も書くことができます。
3回分床が書けたら、次行きましょう。4ページな。テキスト4ページに行って、今床が3回分書けたから、次に、その床の間を結ぶはしごを書いてみる。はしごの BG キャラクター28番と29番を組み合わせてやります。で、はしごは1階と2階の間に2本、2階と3階の間に1本表示することにします。ということで、その4ページの下に、はしご1階から2階の間と、2階から3階の間ということで、プログラムが書いてあります。なので、それを打っていってみよう。でね、BG プットの命令が何行もあるけど、これは先ほどもう説明した人もいるけど、コピーして貼り付けてやれば増やせるので、それで数字だけ変えていけばいいと思います。
これはなんだ。そこは別に。そこはこの頭にちょんがついていると、そこは説明文がない。そこは何がない。ちょっと大きいのを作るかもしれない。
Thank you.
ベルがないと40分間45秒目に戻りたいのか、ね、戻る先がない、これがない、こっち打てない、Thank you.
ところまでできた人は一回また保存をしておいて、とりあえずね、5ページの、その、ね、3階までのはしごがかけたあたりで、とりあえず今日はここで締めたいと思います。切りがいいところ。なので、プログラム打ってる人はね、とりあえずそこまで保存をしてください。この先はまた次回です。
ですね。じゃあちょっと締めようかな。はい、金太郎君席戻れ。はい、じゃあね、今日はちょっと早いけど、まあ人数も少ないしね、一回切りがいいのでここで締めたいと思います。で、次回今度8月の20日。もう夏休み終わった後だな、結構先だけど、次回ですね、まあ、今日背景床とはしごまでかけたから、今度はその背景に沿って動かすってやり方をやります、ね、でその後、いよいよね、他の敵とかアイテムとかが出せたらいいかなと、そんな風に思ってますので、またね、夏休み明けにみんな頑張って元気で来てください。はい、じゃあそういうことでね、今日はこれで終わりにしたいと思います。じゃあ 3DS は回収。DS 回収。持って帰れ、それを。これを紙に。